父が音羽歯科クリニックを開業して45年になりますが、怖くない歯医者さん、心の通った歯医者さんとして長く静岡市で治療をしてきた信頼と実績があり、息子である私が院長になってからは最新医療や設備、専門的な治療も多く取り入れて、伝統と最新がうまく融合して歯科でいろいろなお悩みをお持ちの方がワンストップで安心して治療をしていただけるクリニックになっています。